兄弟興味津々やろうねこれ。揺れてます。見てます。トリニタがね、ほら止まってん。トリニタからむっちゃ見てます。はい、クロちゃん、はい、夜プレイです。ルーティン、サイちゃんだけ後ろに来てます。むっちゃ不思議やねんのな、これずっと見てる。かわいいね。こんな顔して見てるか、向こうから映したいね。めっちゃ面白い。こんな顔して見てんや、あっち。あっち。邪魔すんな、みたいな感じになってるな。はい、止まりました。すごいやろ、あっち。ちょっと怖いんか、お前。怖がりかよとして。入んの。あっち。どうしたの？臭い顔してんちゃうやろな。あっち。興味あんやろね、あっちは。まやちゃん、この兄弟はすごい興味あったり、ドラちゃん、今誰や、クロちゃんか、クロちゃん、ハチそこで利用せんのか、おしっこな、怖いんちゃうか。あ、こら、お前どこにしてんねん、お前、こら、またここにしたな、お前。ああ、またしたよ、お前は。こら、お前は。これ。これ。もうちょっとしつけや、お前は。これ。ここ。これ。あかんよ。ほんまに。ね、ほんまちょっと吹きますね。はい。ハッチ、そんなスリスリしたかって許さんよ。え？スリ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 。ハッチ。乗ってきた。いたたたたたた。お前。そんなで許してもらえるもんか。ちょっとインカメラにしよう。ちょっと待ってね。インカメラできんねや。いちいち反らせんでもいいね。あっち。許してもらうもんか。また。あ。こんな感じ。ね、あっち。おい。また髪の毛がもう出ちゃうか、お前。あ。おい。あっち。ケツをペタッてしつけてるのが怖いねんね、お前。あっち、ほんまに、あっち、ぐるぐる言うまって、あっち、トラちゃんは下で匂ってるし、あっち、おいおいおい、あっち、あっち、ね、がっつり、あ、もう
ちめでもっち。あっち。今日長いね、お前。なあ。長いな。あ、また始まった。これ、慶応。もしまいます。はい。あ、天竜、降りた。珍しいね。はい。降りました。なあ、かわいいんやけどな、お前。おしっこだけな、あっちこっちするから。ね、ドラちゃん、もっちペタッとしてた。かわいいな、お前。もっち、多分いいんか。ここだけだよな。ゲットに。ね、なでなで好きやな、もっちもな。ドラちゃん、ドラちゃん。ドラコちゃん、ドラコちゃん、おいで、おいで、ドラちゃんおいで、おいで、よしよしよし、よしよし、ドラちゃん怒ってる、はい、サイちゃん、サイちゃん、サイちゃん、今日エルサちゃんがここにいてますね、はい、リンゴちゃん、リンゴちゃん。ね、昨日可愛かったな、みんなでな、4人でな、ええ感じやったわ。ね、はい、エルサちゃんおいで。おいで、よしよし、笑いよ。な、笑いからな。よしよし。ね、エルサちゃんです。これでレオちゃんは、あ、レオ姫最近ここにおんな。ね。リオ姫ここにずっといてます最近。気に入ってくれた？リオちゃんここ。なあ。リオちゃんが一番ふさわしいわ。なあ、ここな。お姫様。ちょっと電気つけてみる。電気つけ。ねえ、リオちゃん。はい、リオちゃんです。ここはあ、ブルーちゃんとモカちゃんと麦ちゃんがいてます。ぬくいかな、麦ちゃん。ここやったらぬくいやろ、ね、ぬくいな。モカちゃんもかわいいな、顔な。キジトラはほんまかわいいね、顔がね。はい、あ、こっち、王ちゃん。王ちゃん、あ、何じゃ。6時半。6時半。王ちゃん。王ちゃん。ね、昨日はトイレの話ばっかりしてるから怒られたかな。なあ。かわいいな、王ちゃんな。いい感じな。向こう行っても、なあ、こなして。音出して長いね。なあ、わかった。なあ。はい、みこちゃん。みこちゃん。どうしたんや。なあ、みこちゃんと仲いいね。なあ、おうちゃんは。おうちゃん。これでミクちゃんはまたここにおったかな。ミクちゃんは、あ、おったおった。ミクちゃんここにいてます、ね、最近ここ好きやな、ミクちゃんな。大きな敵だな、ミクちゃんもな。綺麗な猫ちゃんになってきた、お前な。ミクちゃんな、よっしゃ。でマツコちゃんは外かな。あ、マツコちゃんは外やな、今日は。さあ、それではちょっと行ってみよう。ね、まだ寒くはないから全然。はい、マツコちゃん、
マツコちゃん。よしよし。マツコちゃん。なんかピンポンとマツコちゃんな。はい、メロちゃん。ヘロちゃん、あ、うち、あ、ちょっと待ってね、宅急便が来てましたね。はい、ヘロちゃん、怖ないよ、なんやそれ。ヘロちゃん、だいぶ可愛いなお前な。な、よしよし、な、怖ないからな。な、よしよし、終わらないよ。な、ね、8人目なんだ、ゆいや。夜はだから、ちょっと入れたらなかんな。な、な、いい顔してるわ、やるちゃんは。ね、この辺の子だ、ね、ほんまおとなしいよね、これ。おいで。セブンちゃんも可愛いしね。誰やれ、サブコロちゃんをゆっくり見たい言うてあったね、誰かね。ほら誰や、よし、キタロウやな、あ、ヒラリやね。はい、キタロウ君でな、おいで、可愛いなお前。セブンちゃんほんまチャドラでも可愛い方やな。可愛い顔してるわお前ね。はい、マツコちゃん、よう考えたこのね、トイレの上に棚を作ったのかな思ってね。これもったいないでしょ、上何にもねできないから。この上に棚をなんかできたら結構いいんじゃないかなと。ちょうどいい高さの棚ね、なんか作るか買うかしてみようかな。もったいないもんね、この上 ね。これをここに置いてもいいけどね、もう一個ちょうどいいけどね、ここにポンと。こいつはね、まあこれ早いことね、白ちょっとずつ塗っていくかね、あの業者さんに頼むかね、お姉さんにまたちょっと相談してみます。なかなかポンさん塗られんからね、時間ないから、ね、はい、サイちゃん、これ白になったらもうめっちゃ多分綺麗ですよね、白とピンクの木やからちょっとね映えんけどね、これ白になったらめっちゃ綺麗にちゃうかなと、ね、ここらなんか綺麗もんね、白で白で、これこれも白になったら想像しただけでもね、かなり綺麗にちゃうかな。なあ、サリちゃん、リングちゃん首輪つけてもうてんな、よかったな。なあ、おーちゃん、おーちゃん、クロちゃんやめ、おいで、クロちゃんおいで、もっちー、もっちー、おいで、もっちおいで、おいで、もっちー、もっちー、もっちー、もっちね、今日はエルサちゃん、いや、エルサちゃん、レオちゃん、おとなしいね、よう寝てるから、何もせんとこうかな。体重測定でもしようかな、だけど、な。気分よく寝てはるから、お嬢は。
お嬢さん。機嫌よう寝てます。ちょっと電気つけたら。眩しいかな。今日はチュールだけやろうか。な。はい。なんじゃらほいみたいな顔してんね。りょうちゃんチュールやるわ。お姫様ちょっと映り方が悪いね。こっちかな。またなんかトラック来た。ちょっと映り方が悪い。じゃあこっちか。ちょっとね、映り方が悪いね。このチュールスプーン、ちょっと難しいんですよね。角度が悪いでね。もう食いついたら離れへんね、りょうちゃん。はい、終わり。終わったよ、りょうちゃん。終了。また隠し撮りなんかの、ちょっとやってみようか、レオちゃんな。な、ポンさんがいてんときどんなことしてるか、ちょっとまた見させてもらうわ。な、それ見たい言う人おるから。な、はい、レオちゃんでした。はい、今日はちゃうね、昨日届きました、ホタテ。ほんまはこれ誕生会のね、ライブの時に届く予定だったけど、ちょっと遅れたということで、ね、ありがとうございます。ドライのホタテ。ね、すごいね、これ。贅沢なね、ね、猫ちゃんたちです。ね、またね、与えます。はい、ありがとうございます。